紀元前には水時計が目覚ましの役割を果たしていた。ダヴィンチは足元に重りを落とす目覚ましを発明していた。最初の機械式目覚ましは1787年にアメリカで作られた。日本初の目覚まし時計は明治時代に輸入された高級品だった。イギリスにはノッカーアップという人間目覚ましがいた。スヌーズ機能は1950年代に初めて導入された。光で起こす目覚ましは自然な目覚めを促すために開発された。